はい、クロワッサンの作る一番のポイントはこのバターの柔らかさです。出してカチカチのものではダメなので、冷たいままこうやって綿棒の方をコロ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 当ててあげます。そうするとこうやってこう冷たいのにこう動くようになります。この伸展性がとても重要になってきます。そしたら折り込んでいくんですが、まず折り込むのはこう生地の方を大体伸ばしておきました。そしたら合わせてこうグッグッとして、こっちから端っこは薄く伸ばしていきます。ここちゃんとまっすぐ伸びるようにして薄くします。で、これ外すときのポイントなんですが、薄いのでくっついちゃったってなりやすいので、剥がすときはシートを抵抗に引く、上に引っ張ると切れやすくなってしまうので、ちょっと引きまして、生地が絶対にバターよりも大きくならないようにしましょう。だいたいバター、生地はどんどん伸びてしまうので、こうしてくっつけたら、もう剥がすときもこう剥がすとバターがこうくっついてるじゃないですか、切れちゃうので、シュッとテーブルのこのクロスをカシャッって引くような、ああいう形で引いてあげるといいと思います。で、包むときにこう包まないで、ちゃんとここをきっちりと入れ込んであげる。入れ込んで、ほらバターが最後まで来るでしょ。そういう風にしてこうキュッとやってあげます。こちら側も必ずここをグッとして、ピタッとバターが入るように閉じてあげて、上の面はすごく何？薄い、厚い、下が厚くて上が薄いようにします。なぜなら伸ばして折るので、生地と生地がペタンってなるので薄い方がいいですよっていうことになります。で、ここのバターなんですけど、こう見えてる状態で折っていくと端っこまで来ます。で、バターがビチョンって出ちゃう人は作業が遅すぎてバターが緩くなってるので出てしまうので、まあ、手早くやるとそのものがなくなります。これが最初のバター包みのポイントだと思っています。